はい、どうも皆さん、こんにちは。今回もやっていきましょう。クランの都、週末合戦、目指せ、16手で全地区制覇、かがちゃんの、ケスケリキの、ケスケです。ボン!ということで、8月から始めた週末合戦で、16手で全開できるかっていうね、全地区攻略できるかってね、チャレンジですね。今回は記念すべき第3回ですね。こちらはね、皆さんにお送りしようと思います。そうですね、9月のバランス調整で、クランの都、週末合戦、防衛の、施設のね、弱体化、下方修正が来ましたんで、ワンチャンね、16手制覇ほんとできるんじゃないかなと思うんで、今回ね、こちら挑戦してみようと思います。なので、かかわ動画、ほぼ毎日投稿しておりますんで、まちゃんネット登録してないよーって方がいましたら、ぜひもチャンネル登録、よろしくお願いいたします。で、あとね、この間みたいに公式さんから開発ビルドを開始の先行プレイ動画とか、チャレンジの攻略法を動画にしていきますんで、最新情報を一躍ゲットした方は、ぜひともチャンネル登録、よろしくお願いいたします。ということで、早速、クランの都、週末合戦ですね。バランス調整後、初のですね、16点全地区攻略、こちらで、ね、挑戦していきましょう。レッツゴー。課金される際は、右下の歯車マークから詳細設定、クリエイターを支援で、クリエイターコード、ケイスケの入力をよろしくお願いいたします。はい。では、スキュートンパークね、やっていきましょう。作戦としては、あれです。テンプレ配置が出てきたら、一手全開を目指して頑張っていくっていう感じですね。クランの都、都の幸どうしてもね、3手全開かかってしまうんで、なんかテンプレ配置ね、出たらね、いいなっていう感じでやっていきます。まあ、今回ね、もう全部初見で、配置を見て、平成組んでやっていきます。で、今回攻めるスケルトンパーク、テンプレ配置なんですけど、確かね、なんか、全開放じゃなくて、未開放だったら一定全開できるような、そんな感じだった気がするんで、今回ちょっといつも通りやってる編成でやっていきます。ただね、ちょっとね、今回ね、施設レベル結構上がってない、結構高くない?結構きつくない?結構なんか、施設レベルそこそこ高いような気がするの俺だけかな。で、やっていくんですけど、ちょっと待って、喋りながらやってて、適当ではないんですけど、やってたら小序盤場がちょっとなくなったりとかして、やばいな、ちょっと待って、これちょっとまずいな。喋りながらやってて、ちょっと攻めに集中してなかった。やべ、ちょっとやばいかもしんない。本当はね、これね、中の方までくり抜けるんですよ。中のね、地区ホールとかもくり抜けるはずなんですけど、ちょっとやばいな。やばい、これ、ちょっときついかもしんない、今回。ペッカ守るために、いや、どうしよう、待って。これ、ペッカ守るためにホグ当てていきます、これ。ホグを当てていってあげて、せめて、そう、オッケーオッケーオッケー。オッケー、地区ホール落とすな。ここ落としてね、ちょっと真ん中くり抜いてあげないと、2点目結構ね、やばいことになるんで、ですけど、まあ、ちょっと、ライトニングの順番適当にロケット砲に打っておいてあげていくと、さあ、結構ちょっと、いや、ちょっとミスったかな。いや、まあ、2手目では全開できると思うんですけど、いや、ちょっと怖い。あれ、ちょっとミスったな。それでは2手目、スケルトンパークね、やっていきます。まあ、とりあえず、いつも通りの場所に、ま、スケルトン呪文打っていくか、打ってってあげていきます。さあ、で、こっからね、ホグ出していきます。で、やっていきます。削っていきます。はい。で、ちょっとね、出せるところ広げてほしいんで、ここ小序場で、そう、はい、ここ壊すことによって、ユニット出せる位置を広げていきます。はい。で、いけると、もう、なんかちょっと不安だな、なんか、2点目で全開できる可能性、なんか、7割ぐらいの自信、今。いや、でもさ、まあ、さすがにいけそうかな。さすがにちょこちょこね、こうやってホグをね、あっち行って、スタンスしていってあげて、で、まあ、ロケット砲がね、壊れるまではね、まとめて出さないように気をつけていきます。さあ、壊れていったんで、よし、いいですね。ボムタワーとかの方にも、こうやって当てていくように出していけば、危ないっす。いや、まだわからん。まだボムタワーとガーゴイルの隅から残ってんから。いや、まあ、あと2体しかいないのか。まあ、ボムタワーを壊してもらえれば、全然いいっす。いいっす。多分、大丈夫だよね。多分これ、追加して出していけば、はいはい、いけた。あーぶねえ。ちょっと焦った。ちょっとね、一手目がちょっと、喋りながらやってたら、なんかいつも通りな感じで壊してくんなかったんで、ちょっと焦りましたが、はい、スケートパークね、いつも通り、二手前回取ることができました。ただ反省点としては、ちょっとホグ使いすぎなんで、やっぱちょっと一手目がちょっと集中してなかったっすね。お次はゴーレム発掘場行こうと思います。これね、ちょっとね、ここだけなんかブラスト棒だけね放置されてたんで、
こっちはね、あの、ホグで削っていきます。こっちはね、なんか、いじくってないですよ、この配置。今回の配置。テンプレじゃなかったんですよ。あ、ここ、なんか、いじくってないからテンプレかなと思ってね、こっちの方見た。はい。はい。全然テンプレじゃないっていうね。なので、初手はですね、いつも通りゴーレム発掘場は、コジョババスパービーズのスケラでやっていこうと思います。はい、いきますよ。で、ここからちょこちょこね、出してて、ターゲットね、取っていってあげますと。で、やっていけば、さあ、どうでしょう。ちょっと竹取り切れてなかったりとかしてる？いや、してそう。いや、どうだ。これ、広く見ていかないといけないからさ。忙しいよね。あー、右のちょっとスパービーズ、ちょっと大砲に取られて、やられるな。あー、ちょっとやられちゃいましたね。で、気づいたら右の方見てて、なんか真ん中の方のスパービーズも死んでた。ちょっと良くない。やばい、ちょっと今日集中できてないな、全然。今日、ちょっと全然やばいな。あー、ちょっと、いや、きついな。これ、ちょっとロケット砲は攻めて壊したい。ロケット、あ、いや、待って、スパービーズした。やばい。いや、待って、普通に壊れた。あ、待って、集中できてね。全然壊せてなかったんじゃない？やばいな。今回ちょっと、やばい。ゴーレム発掘場3手かかっちゃうかもしんない。ちょっとこの残り方良くないな。良くないな。もうちょい真ん中とか壊せてたら、良かったと思うんですけど。ちょっと端からホグ出してってあげて、で、ホグね、ちょっと何手か死なせて、あえて死なせてます。で、スケルトンが出たタイミングでホグを当てていきます。スケルトンでターゲットね、取ってるなーって思った。はい、この段階でやっていきます。さあ、どうだ？ちょっと、思っていた以上に防衛室残ったからいけるのかな？いけるかな、これ。いやー、これ、どうだ？待って、スケルトン入ってきてターゲット散らしているね。いいよいいよ。ブラストボーとかもね、これスタンさせていきたい。あ、もう壊れた。よし、ロケット砲とかの方をぶっ壊していきたいんで、早く破壊砲をぶっ壊していってもろて、で、当てていきます。で、そうすると、いや、きついかな、ブラストボーここ残ってんだよな。ちょっと、ホグをチラチラと出していけば、さあ、残りホグ3体。クラッシャー用のホグ残しておきたい。クラッシャー用のホグ。さあ、ここ多連砲を壊したら、はい、ホグ当てていきます。当てていっていくと、さあ、どうだ、ブラストボーにまとめてやらなければある。チレチレチレ、チレ、行くかな、これ。あ、いけそう、お、いけそうで、お、やっぱ、お、受けた。あれ、ちょっと、正直3手かかると思ったんで、これ、あれですよ、やっぱバランス調整で、防衛室もろもろ DPS 下がったりとか、下方修正、HP 下がったりの下方修正があったんで、あ、いけた。あ、やっぱバランス調整でかいな。俺3手かかっちゃうとは、もう普通に思ってたもん。あ、よかった。これバランス調整のおかげじゃない？いけると思わなかったわ。はい、バランス調整の恩恵でかいっすね。次行きましょう。バルーナ軍ですね。ここも施設レベル結構上がってんな。意外と2手全開できるところも、あれなんですよね。施設レベル上がると結構3手かかるようになってきますからね。はい、なので、今回いつも通りこっちからね、とりあえず、こう、スパービズと、スパジャイとか、とりあえず全部出さないようにしてます。これで、あー、待って、スパービズだけで言われてる。はい、ちょっと竹取りがちょっと今日下手だな。で、しっかりと、こうね、スパババ当てていってあげて、こう、古城ババ先行しちゃって竹取り、竹ね、外れちゃうことあるんで、スパババをね、混ぜるのが大切です。で、あー、いい感じ分断したって言って、こう、ちょろちょろとどっちにも、スパービーズとスパチャをね、足してってあげていきながら、はい、スパババで、ターゲット取っていきます。さあ、どうでしょう？進行の方どう？あー、まだ削りきれないかな、ちょっとロケット砲。あー、削りきれない。そうか、なんか、DPS が下がっただけっすもんね、確か。いやー、ちょっとさすがにどう？いや、きついか。いや、今回も結構残ってんな。あれ、ほんとにバランス調整来ました？ちょっと、あー、待って。もう、あー、できるわ。チコール、あー、残った。ダメだ。結構残るな、今回。では、2手目いきます。ちょっとね、待って、今回もちょっと3手目かかるかもしんない。3手目かかるかな？で、スキラ、ちょっと残りどうしようか、どこにかけようか。まあ、なんか適当に落としとくか。ちょ、決めときよって話なんですけど、攻める前に。で、あそこにロケット砲残ってるんですよね。なんすけど、まあ、ロケット砲速攻はそうなんで、ちょこちょこ当てていってあげて、で、死んで、スキルトンが生成したら、ホグを足していくっていう感じでやっていきます。はい、出てきたんで、こうね、ホグをね、足していってあげましょうと。ちょっと、怖いな、ほんと。さあ、ホグをね、様子見ていきながら足していきますよ。やべ、怖い。奥のね、ロケット砲とかね、まだ残ってんすよね。で、クラッシャーもそう、嫌なところにあるのよ、これ。早く壊したいんですけどね、なかなか前の施設が壊れていかない。で、そうですね、ロケット砲こっちも残ってるんで、一応ね、出しておきましょう。
てあげれば、さあどうだこれ、いけそうかな、いけそう、あ、意外といけますね。これバランス調整前だってこれさ、3手かかってたような気がする。あ、やっぱほんとバランス調整のか、やっぱ下方修正の影響って結構でかいんだな。そう、今これもうホグ2体ぐらいしか残ってなかったじゃないですか。これバランス調整前だったら多分ね、全部ホグ使い切っちゃって、やられてたっていう可能性全然ありますよ。はい。はい。あ、やっぱ、そうだな、そうだな。そうだ、2手、いけたわ、いけたわ。あ、よかった、これ、バランス調整前だったら3手旋回とかなって、多分今頃ね、今回18手制覇とかになってた可能性、全然ありましたからね。いや、でかいわ、本当に。さあ、続いては、大工の作業場、行こうと思います。これもテンプレ配置じゃなかったんですよね。あのね、あ、スケートパーク、なんか、行って前回狙ってよかったような気がする。なんか、ここまで出ないと。今回ちゃんと配置を作ってるクランだったんで、そこの引きの運もありますよね。なので、ちょっと今回もね、初手、古城ババスパビーズのスケラで、やっていきます。はい。なんで、これ行って前回ちょっと、できる未来が思い浮かばないんで、いつもの編成で、行きます。いやー、で、今回はでも、まあ結構、進軍してくれそう。結構いけそうな気がする。なんか今のとこ調子いい。今のとこ調子いい気がする。あ、でもスパビーズちょっと死んだか。死んだけど。さあ、さあいいよ。スパビーズが、いろんな施設を媒介にして、チェーンがいい感じ入ってますね。気持ちいいですね。チェーンがいい感じ刺さってる。いいよ、いいよ。いいよ。チェーンがぶっ刺さってる、ぶっ刺さってる。オッケー。これは似て前回いける気がする、全然。はい、あ、思っていた以上にぶっ壊したら。あ、ブラサボーまで追って、オッケー。今回一番いいんじゃないですか、初手。今回、初手にして、初手でめっちゃ削りました。54%、50% 超えましたからね。オッケー。これはもう安心して見てて、取れますね。はい。では、いつものホグ編成で、行こうと思います。行きます。ていうか、編成さ、毎回同じようなばっかりでさ、やっぱなんかつまんないとかって思っちゃいますからね。よろしければコメント欄で教えてください。いろんな編成見たいですって、コメント、思ってる方いたらね、コメントお願いします。個人的にはね、もう、これで、もう、高確率で2手前回できるんで、もう、これやらない手はないよねと思ってるんですよね、俺。これやらない手はないなと思ってるんで、もっとなんか、マウンテンゴールフとか使った方がいいですかね。もしくは、飛空城を使うとかね。やった方がいいですかね。よろしくはコメントで、お願いします。さあ、なので、くっちゃべってる間に、はい、もうこれ、ホーゲーだ全然出さなくてもね、もういけますね。重砲、なんか結構スケルトンで結構気づいてましたね。はい。なので、これはもう余裕で来ちゃいましたね。さあ、いいですよ。今んとこ2手前回。来てますね。今んとこ。やっぱバランス調整の恩恵をね、受けての2手前回連発。ということで、次がドラゴンの崖かな。行ってみましょう。はい。ドラゴンの崖ね、テンプレの配置じゃなかったんで、ちょっと初手、古城ババスパビーズで勢いで行こうと思います。スパビーズのチェーンで、最初のここのドラゴンのね、スーパードラゴン3体ね、処してもらおうと思います。さあ行きますよ。スパババで広げていってあげて、行ったらさあスパジャイを投げ込んで、古城ババを投げ込んでいってあげていきましょうと。いった感じで。待って、これ、あれ待って、古城ババ、なんで、あ、繋がってない。あ、そこ繋がってないんだ。なんか変なところ行ってる。変なところ行ってる。あ、やばい。やばい、これちょっとやばい。あ、てか俺この配置攻めたことある。この配置そう。ね、古城ババが、そう、ユニットが、はいはい、見て。はい。これ、マジでね、アロー型みたいな感じなの。ちょっと待って、テンパってる。ちょっと、テンパって、いろいろユニット出してって。あ、ちょっとやべ、ミスった。平成ミスった。そう、攻めたことある、この配置。そう、これね、はい、なんかアロー型みたいな感じで、ユニットがね、バンバン揃えるの。ドラゴンの崖の。そう、ミスった。やっちまった。やべえ。待って、小嬢ばば、ちょっと待って、なんか今、喋りながら適当に出して。なんか無理やり壁開けようと思うんですけど、ちょっと、それるところ見せようと思って、今適当に出しちゃったんですけど。やべえ、やっちまった。やっちまった。やべえ。で、これね、すごい嫌なのが今、まあ、いいや、一応ユニット組んでお見せします。わ、やっちまった。やべえ。はい、そうなんです。これね、ユニットマジで揃えるんですよね。なので、ちょっとアチャ削りに変更しました。で、アチャもね、出していくんですけど、ちょっとここにレイジを打っといてあげて、で、いきますよ。で、あ、そう、はい、今これ、スーパードラゴンの基地の方に竹取りましたね。そう、なんかこれね、そう、なんか手前のドラゴンの基地とか、
そっちの方にそれんの。そうだ、思い出した。思い出してきた。そうだ、そうだ。はい、対空爆弾とかの方にもそれんの。やっちまって、いや、待って、2点目もやっちまって、やってんな、俺。やばい。やばい、本当に。やっちゃったー。そう、対空爆弾の方とかターゲットんだよ、これ。待って、落ち着いて、ま、対空爆弾壊してもらおう。で、やっと広がったじゃないですか、ここで。2点目でやっとなんか、こっちの左側の施設の方に向かうんですよ、これ。やっちゃった、うわ、マジか。これ4手になっちゃうかもしんない。待って、スパドラちょっと処理しとくわ、ちょっと。せめて3手目指すか。いや、4手かかりそうだな、待って。いや、きついな。スケルトンラッシュ敵もちょっと撃っとくわ。撃っといて。いや、もうテンパってる。うわ、うわ、これ、ここで、いや、手数結構使った。そうなんですよ。皆さん覚えていってください。で、ドラゴンの崖、配置探してる方、これ、よろしければ参考にしてください。これ、攻略法知らないとね、めっちゃこう、それるんですよ。マジで。うわぁ。早くも、ちょっと、16点の夢が、遠のきました、今回。うーわー、4点かかりそう。いやー、こっから3点めきつい気がするなー。あのね、2手使って 24% は絶望なんすよね。いけるかなー。さあ、ここはもうちょっと主要施設削っていってもらって。いやー、2手使って 24% は絶望的っすよ。3点いけるかなー。で、3手前回取ったとしても16手でしょ。いや、よっぽどこっから、行って、前回していかないと無理じゃないですか。いやー、きついなー。いやー、まあ、しょうね。もう、スパドラがもう2体残っちゃってるんで、めっちゃ残っちゃってるんで、もう、ね、いつもの、ホグスキャラとか無理じゃないですか。だからやってんすけど、ちょっと味削りで。いや、4手かかるかー、これ、多分。うん。ちょっともう、安牌。もう、これ、下手に攻めて5手とかになったら、嫌なんで、安牌でちょっとあじゃ削りでいってます。ほんと、この配置、攻略法知らないと多分ね、結構もっと稼げますよ。5、6手ぐらいひょっとしたらワンチャン稼げると思うんで、ほんと皆さん、最初の俺の1手目の方、ちょっと見といてください、配置の作り。最初の区画、真似するだけでも全然違うと思います。最初の区画真似するだけで、2、3手くらいね、手数稼げますよ、これ。さあ。で、待って、これなんか、ワンチャン3手いけたかもしんねえ。3手いけそうだったな、これ。3手、これワンチャン目指せるな、これ。いや、こいつは無理だな、3手無理だと思う。3手無理だけど、編成次第でも3手目指せた、これ。わ、ダメだ、メンタルに来てる。メンタルに来てる。プレイが。ただですね、今日最初の方ちょっとプレイに集中できてなかった節がある、のに。そうだな、集中できてなかったから、この配置の寝せみたことあって、それるっていうの忘れてたんですよね。だから今日ほんとダメだな。いや、これ、バランス調整前だったら、もう、もっとひどかったかもしれないですね。バランス調整後だから、多分こんな削れてるんじゃないですか。あとそうだ、アーチャーもバランス調整で DPS 下がった。ユニットね、唯一か、報復調整来たの、アーチャーなんですよ。DPS 下がったんですよ。ダメだ、もう忘れすぎ。何やってんだよ、俺、ちゃんと確認しないと。いや、でもまあ、いけましたね、これ多分。これ3点、なんちゃ全然いけたわ。あと、攻め方とかも、ちゃんと、やってれば。いけましたね。さあ、スキレがもういっぱい出て。スケラワンチャンはスピアキャスターのとこに打ってもよかったな。どうなんしょう。ああ、もう時間がやばい。時間がやばくて時間減少よといった感じで。いやー、残念なお知らせです。ドラゴンの崖。今回、なんとびっくり。この企画初の4手全開となってしまいました。いや、でも気を引き締めていきましょう。こっからね、せめて、こっから、あと、ウィザードの谷とバーバリンキャンプ残ってるんですけど、せめて、ウィザードの谷とバーバリンキャンプは最低でも2手。で、都の山頂も最低でも3手で、前回取ろうと思います。気を引き締めて、参ります。これで終わりでは、ありませんからね。
はい、じゃあ、2手で、2手以上で絶対取ります。これもテンプレじゃなかったんで、ビテンプレ、いや、ビテンプレというかなんか、テンプレじゃなかったんで、せめて2手全開で取っていこうと思います。いきますよ。やっぱね、明るく元気にやっていきましょう。やっぱ、こう、なんだろう、試合とかね、見てて応援してるチームがなんかもう負けムードでテンション下がってると、見てる方もテンション下がるじゃないですか。もう、俺はどんな状況でもテンション上げ上げていこうと思います。はい、もう絶対もう絶対2手で取ります。もう2手への欲がすごいです。さあ、行きますよ。もう16手攻略はさすがに無理だって分かってるんで。行きます。さあ、いいですね。今回ちゃんと竹取れてます?いいんじゃないですか?いつも進行もいいですよ。でさあ、こっからね、手元にまだスパビズ2体残してるんで、こっちのスピアキャスター残ってるんで、こっちに当てていきます。で、チェーンがいい感じでぶっ刺さってますね。で、小城は左側ちょっとスピアキャスター、ちょっとスパビズにタゲ、あ、スパビズに普通にタゲ取ってます。左側のスピアキャスター。なんですけど、はい、チェーンがいい感じでぶっ刺さって、いいですね。削りがいいですよ。はいはいはい。これで、インフェ壊したら熱い。いや、さすがに壊せないか。いや、まあ、まあでも、まあ、ウィザードたに、まあ、ここまで削ったらさすがに次、2手前回、いけると思います。あ、でも 29% か。はい、じゃあいきます。ちょっと思ってたよりパーセンテージ削れてなかったんで、これ、バランス調整前だったら3手かかってた可能性あるかもしれないですけど、でも今はバランス調整後です。2手で取ります。絶対2手で取ります。いきますよ。ここからね、待って、結構、ちょっと進軍がなんか遅いな。はいはいはい、ポンポンと出してってあげて、こうね、スケルトンをね、こう、いい感じで、いい塩梅で、こう、発生させていくわけですよ。いや、これ、あ、待って、これいけるか。やばい、ちょっと待って、メンタル来てんのか。こう、テンション上げていきますって言っておきながら、内心はね、ちょっとね、へこんでます。へこんだが、そのへこみが来てるか?さあ、残り5体。いや、まあ、でも、さすがにいけると思うけど、ここ壁開けていけば広がるんで。で、重砲に当てていったら、オッケーオッケーいけましたね。ああ、危ない危ない、ホグも結構ギリギリだったな。あ、そう考えると、ホグギリギリだったんで、やっぱこれ施設レベル上がってんじゃないですか。結構高かったじゃないですか。これバランス調整前3手かかってた可能性全然あんな。ありがとう、バランス調整。DPS とかもろもろ防衛施設弱体化しておいてくれてありがとう、スパスル。これよかった、危ね。結構バランス調整されてなかったら3手になってたっていうところ結構あったかもしれない。そう考えるとバランス調整来てなかったら、今回地獄回でしたね。20手超えとかになって可能性全然あったわ。いやでもわかんない。ここから先20手かかるかもしれないんで、ここから先事故る可能性もあるんで、まだわかりません。20手、ひょっとしたらね、ここからすげえ配置出てきてね、かかるかもしれないんで、気を引き締めていきます。さあ、いよいよ、都の山頂まで、こう迫ってきました。バーバリアンキャンプ行きましょう。バーバリアンキャンプがね、都の山頂、ドラゴンの崖の次にね、結構強い配置区だと思ってて、強い施設が多いんですよね。なので気を引き締めていきますよ。本当に普通に前々回とか3手かかっちゃってたりとかしてるんで、施設レベルが上がってると本当に3手かかるときあるんで気を引き締めていこうと思います。さあ、行きましょう。さあ、ここからね、いつも通り、小城場までターゲ取りながらスパビズ、進行させていく作戦なんですけど、ちょっと、あれだな左側ちょっとスパビズやられてる結構。やられてるかもしんねえ。待って、いろいろ出してってあげて、行きながら、さあ、どうでしょう。ここから小城場出していきますよ。で、さらに、ちょっとスパビズターゲ取られた。あ、一体やられましたね、左側。で、やっていけば、どうだ、進行どうだ、これ。いや、きついな。いや、ちょっとね、バーバリンキャンプはもうちょい気づいたい。もうちょい、そこのロケット砲削ってくれ。あー、待って、スパチャにスパビズが引っ張られてる。いや、ふざけんな、おい。やばい。あー、ダメだ。あー、待って、3手全開かかるかも。3手かかるかも。あー、やばい、3手かかりそう。この施設の残り具合は3手コースよ。3手コース明白よ。で、いい感じで、ボムタワーの付近とかに落としても、リクスケがね、すぐやられるんで、12時の重砲の方には落とせないですね。なので、ちょっとこれ回収用のスケラにします。やばい、この残り具合きついぞ。さあ、まだ奥にね、ボムタワーとか残ってるんで、重砲も残ってるんで、ちょっとうまい具合に配分して出していかないと、多分、これ、3手かかる。さあ、チラチラね、当てていって、ロケット砲早く壊して。で、壊れた。で、いやー、奥の、ちょっとまだボムタワー壊せないんだよね、二つ。
いやー、奥のボムタワー残ってんの、最終的規制集まってきた方がまとめてやられそう。ちょっと慎重にやっていきます。で、行けば、行けそうか、どうだこれ。ラストボムタワー当てていく。行けば、あ、行けたね、行けたね、行けた。あー、危ねえ危ねえ、これ。これほんと、もう今日何回言うんだ、これバランス調整前で3点かかってたよ。何回このセリフ言うんだって話だけど。あ、よかった、2点で取れた。ありがとう、バランス調整。ありがとう、そばのさんが。こちらありがとう。はい、ラスト、気を引き締めていきます。宮古の山頂。はい、この配置ですね。うちの蔵もこの配置にしてます。これ攻略法知らないとね、普通にね、6、7手かかります。攻略法知らないと。なんですけど、俺は一応攻略法知ってるんで、3手で今回目指していこうと思います。いきますよ。まずはね、コートラップ確認ね。そう、ここら辺とかザップトラップあるんですよ。なので、時間、ちょ、宮古の山頂、今回は時間かかります。時間かかるんで、倍速で、2倍速とかでご覧ください。はい。これね、ほんと、これね、以前動画にもしましたが、今回ね、お見せしていきます。せっかく出たんで。いやー、さすがにこれはね、2手は無理っすね、俺は。なので、3手でしっかりと全開していきます。ね、初手はもうほんと、アチャ削りで、ターンホールね、キャピタルホールを、削っていきます。で、いきます。あ、でもこのタイプの配置、なんか、この間、ジョーカーさんがなんか、マウンテンゴーレムで、なんか、初手やってましたね。なんか、マウンテンゴーレムで、キャピタルホール狙ってました。ですけど、今回俺、アチャ削りで、なんか、小回り効くんで、アチャ削りでやっていこうと思います。とりあえず、周りのね、キャピタルホールとか、シングルインフェとか、ブラスト棒をね、1個、削ってってあげるんですよ。で、ちょっとね、こうやって削ってますよね。で、あ、そう、スケラとかはね、こうやってちょこちょこ出てきたスケートが、後ろの施設削ってくれます。で、で、もう真ん中のキャピタルホール付近をね、壊してできた穴ですね。穴を拠点に2手目、そっからさらに穴を広げていってあげて、投資やすくするために穴を広げていってあげて、で、最後は、なんかこう、なんかもうほとんど施設2手目終わったんで、結構施設残ってないんで、それをちょっとお見せしようと思います。喋りながらやってたんで、喋りながらやるとダメだな。ダメだ、ちょ待って、キャピタルホールまだ気づいてないし、破壊率まだ全然 14% とかなんだけど。ちょっと、はい、スパーチャで削って、で、スパババを、ブラストボーに当てていって、さ、なんか、こう、手元に、腹の中にこう、すり抜けさせる。待って、2点、カラシャの方に長いってもったいなかった、今これ。あ、ちょ待って、せめてブラストボー壊せ。焦ってる。よくない。はい、ちょ、工場ババでタギ取って。いや、まあ、いいでしょ。まあ、とりあえず、キャピタルホールは取れたんで、2点目で挽回していきます。で、工場ババはこんないらなかったな。なんで俺こんな持ってきてんだ。ね、工場ババ腐ってんだけど。なんかトラップ確認とか全然してなかったな。全然、余りすぎてんだけど。まあ、2手をね、皆さんに、華麗な2手をね、お見せしようと思います。で、2手目はですね、最初ジャンプレイジスケラでやったじゃないですか。2手目はね、レイジ2発でやっていきます。で、レイジを打って、こっちのロケット砲と、で、こっちのね、ブラスト砲ね、折り切れなかった。本当はね、こっちのブラスト砲も折っておきたかったんですけどね。こっちのブラスト砲をね、削っていってあげます。で、こっちの方ね、削っていってあげて、なっていったらいいだろう。1手目、2手目で、都の山頂のこの村を半分にするイメージで、削っていきましょう、アーチャーで。で、そうすると残ってるのは怖くないんで、3体目でいけるよねっていう、そういうロジックです。なので、2手目もブラスト棒2つぐらいにこれね、狙えるんで。あ、ワンチャンこれスパドラも処理狙えそうっすね。いいっすね。で、はい、削ってってね。で、スケラもうちょい左側に打ってよかったかな。ですけど、はい。これに攻略を知らない人はね、覚えて帰ってください。このタイプの配置ね、ほんとね、ちょいちょい出てきますんで。で、攻略を知らないクラメンがね、めちゃくちゃね、手数かけちゃったんで、この間。なので、覚えておきましょう。これテンプレなんで、テンプレ、うん、違うな。クランの都の配置はテンプレってちょっと、二つの意味あるからあれだな。テンプレ、初期の意味と、本当によくあるっていう意味。っていうのテンプレ2種類あるな。さあ。で、これね、ブラストボね、削っていきますよと。で、こっち下方向なんかスパバーは適当に出したらなんか意外と結構仕事してくれますよと。
で、ちょっとスパドラに痛み取りそうだったので、スパドラが一旦引いてから出していきます。下のなんか、スパワーババがいい仕事する。はい。で、はい、もう一回ブラストボーに当てていきます。下のスパババいい、めっちゃいい仕事してんな、この人。めっちゃ重宝されるタイプだ。職場で。さあさあさあ。で、あ、ちょ、待って、スパババが、スパドラがいい感じ、ちょっと来てたのに。ちょ、出しちゃってユニット。ですけど、はい、スパドラ止まったんで、スパーチャーで、処理の方をしていきます。で、スパーチャーで、もうちょい削っていきましょうか。いってあげて、あー待って、あーもう、ちょっとトラップに引っかかるなんて、もうアホすぎでしょ、俺。でも、オッケー。で、50% まで乗せました。で、そうすると、はい、2手目で、はい、もう右側ぐらいしかもう残ってないですよ。ね、この、攻略法知らないと、めちゃくちゃ手数かかる配置。なんですけど、2手目でね、ここまでになるんですよ。で、ここまでになったらもう余裕で全開できるよねっていう、そういう、攻め方になりますんで。攻略法知らなかった方はね、覚えて帰ってください。はい。さあ、ということで、3手目行きましょう。はい。では、ラストね、今回初の、ロケットバルーンスキラで行こうと思います。ロケバルスキラ。もうここはね、スパドラ処理できちゃってね、もう余裕っすね。はい。なので、今回は、なんて言ったら、6地区が2手前回でしょ？で、ドラゴン崖がまさかの4手かかってしまったんで、で、都の山頂3手あったんで、19手か。あ、まあ、でも、よく頑張った方だな。頑張った方。19手。はい。第1回と同じ結果ですね。はい。第1回と同じ結果、19手となりました、今回は。いやー、ドラゴン崖、配置はいい配置だったな。うん。いやー、なので、皆さんもドラゴン崖、配置探してる方、配置いい配置だと思いますんで、本当にやってみてください。俺もこの後作ろうかな。配置ほんといいよな。ほんと攻略法知らなかった。まあ、俺は普通に一回攻めたことあんのに、忘れてた。あれだけそれるっていうの忘れてたんで。ですけど、初見殺し、マジ初見殺しなんで、あれはね、結構おすすめの配置だなっていうふうに思いました。はい。なので、第3回はね、19手前回、19手制覇という結果になりました。16手道のり長えー